今日まっちゃんからもらったやつのミニ食ね、美味しいかね。よし。食べたことのない味。どうですか？大丈夫？美味しい？さつまいもとりんごが入ってます。上手。慣れてきた。おいしい。上手。上手。上手だね。自分でパクってしてるよ。すごい。慣れてきたのね。あれ、吹いたね。上手だね。おいしい？おいしい。カメラ目線で食べてるな。はい、どうぞ。上手。
上手だ。すごいすごい。上手だよね。上手になってるどんどん。はい、はい、お父ちゃんの方見てます。はい、どうぞ。こっち見て。はい、どうぞ。ちゃん。お父ちゃんが気になるね。ひなちゃんこっち見て。お父ちゃんが気になります。美味しいみたいだね。美味しいんだね。口に合うね。はい、どうぞ。大丈夫？こっち見て。はい、こっち見て。はい。これで最後だよ。はい、最後の一口。はい、最後。はい、おしまい。よく食べたね。はい、ごちそうさまでした。よく食べたね。偉かった。ちょっと満足そうな顔してるね。美味しかった？
あーちゃんから送ってもらったんです。今日食べたのはこれです。美味しかったですか？あーちゃんありがとう。